グリーンランド上空に差し掛かりました。東海岸側ですよね、どっちか言ったらね。グリーンランドの南東部あたりになるんですけども、アンマサリックあたりの上空をね、飛んでいることと思います。いよいよ戻ってきました。30日、イルリサットからカナックに向けてのフライトです。少しずつね、目的地が近づいていきます。この辺りはね、まだ南の方だからね、氷が全然凍りついてないですよね。北の方はどうでしょうか。飛行機はサビシビック周辺の、ね、上空を差し掛かりました。もうちょっとでね、カナックの方に到着すると思いますけども、海の氷はね、少し凍ってるのかな、薄い雲の下に、ね、見え隠れしてます。表面がちょっとね、凍っているような状態みたいですよね。まだまだです。シオラパルク前のね、フィヨルドですね。うっすらと今のところ氷が張ってます。